こんにちは、隙間のリリーです。メレームためのハワイ語ミニ講座、よろしくお願いします。今日はヘウイを取り上げたいと思います。まず、タイトルのヘウイなんですけれども、ヘは不定冠詞です。冠詞というのは名詞につくものなので、ヘが来ると後ろに名詞が来るはずなんですけれども、ウイっていうのは美しいという状態動詞なんですね。ウイそのものは名詞ではない。どういうことなのかというと、ここに省略されているものがあるんですね。ヘメアウイのメアが省略されているんです。メアというのは漠然と人とか物とか事柄を表すハワイ語なんですけれども、省略されることが多いんですね。ヘメアウイで美しい人という意味なんですが、そのメアが省略されているのがヘウイというタイトルになっています。では次に1番の歌詞を見てみたいと思います。ヘウイのオエケイケマイ。ヘウイ、タイトルと同じヘウイが使われてますけれども、ヘウイのオエ、あなたは美しい人ですとまず言ってるんですね。ここでこう切って考えるといいと思うんですけれども、ケイケマイ、イケは見る、イケマイなので、その美しい人をこう見て受け止めてる感じですね。そしてこのケは定冠詞ケではありません。定冠詞を使うとしたらか意見になるはずなので、ここは冠詞じゃないんですね。動詞意見前についてる形です。これは見るといつもあなたはとか、こう時とか条件を表す形なんですね。あなたはいつ見ても美しいです。そしてプアホーヘのイカラー。イカラーというのは太陽に照らされて太陽の下でっていう意味ですけれども、プアホーヘの、また不定冠詞が使われてますが、ホーヘの愛すべき花なんです。あなたはっていうのはもうここでは言われてないんですけれども、あなたがどんな人であるのかという説明文が兵で導かれています。そしておおえのかういアロハ、このおおえのっていうところはあなたなんですよと結構強い表現なんですね。このおはこのあなたを強調している、そんな使われ方をしています。かういアロハ、かうは私のなんですけれども、ここは私がと訳したいところです。そしてイアロハ、私が愛しているのはあなたなんですよと、こう愛の告白みたいな感じですよね。そしてヘプはイミリミリ愛、またヘが使われていてあなたのことが説明されているんですけれども、イミリミリ愛、可愛がられている花なんですよと。ここで愛が使われていることで、このミリミリとヘプワの関係が示されています。花と呼ばれている人が何かを可愛がるという意味であれば、この愛は使われません。ここに愛があることで、このヘプワ、花と呼ばれている人が誰か別の人から可愛がられていると、可愛がられている目的語がヘップワーであるということがこの愛で示されている、そういう役割のある愛です。愛自身は訳すことはないんですけれども、結構ハワイ語の意味を考えるときには重要な役割をしてるんですね。この部分で重要かな、文法的に重要かなと思うのは、この「かう」という私のという所有の言葉を私がと主語的に訳す必要があるということ。そしてへはへがたくさん使われていますが、全て気になっているあなたのことを説明している文章であるということ。そしてこの愛の使い方ですね。細かいところまではミニ講座ではお話しできないんですけれども、来年からメレの全体を読むというのではなくて、メレを読むためのハワイ語講座を Zoom でやりたいなと考えています。文法講座でもこんな風に
命令の文章をできるだけ取り上げてご説明したいなと思っています。そちらの方ではこの愛の話であるとか、所有の言葉を主語的に訳す場合とか、そのあたりのことも詳しく解説する予定です。よかったらそちらの方もブログでご案内してますので、チェックしていただけたら嬉しいです。命令を読むためのハワイ語ミニ講座終わります。